おはようございます。ドンマイです。久しぶりに動画を作成してますけど、今までに21本、まあ同じやつが重複して何回かしてるので、まあ実際12、3本だと思うんですけど、動画アップしてたんですけど、そのうちの4本かなが、著作権の侵害に当たるらしくて、まあ削除させていただきました。まあ楽しみにしてる人がいるわけじゃないのでね、別に動画をアップしようが削除しようが、まあそれほど問題はないんですけど、まあどうだろう、12回ぐらい再生されていたので、まあせっかく見ていただいた人には申し訳ないなと思いますけど、まあ特別編集でその音楽を CD から入れたとかそういうわけではないんですけど、まあ車を運転しながらだもんですから、どうしても音楽を聴きながらやるもんですから、バックミュージックですか、バックミュージックがどうしても入ってしまった。でその入ってしまったやつが著作権に引っかかるということだったので、後入れしてる曲だったらですね、削除ができるんですけど、その音声と一緒にこう入ってるもんですから、どうしても削除ができなくて、それを削除してしまうと音声も消えてしまうっていうことだったので、まあ上げ直しっていうのもまあ何なもんですから、まあ削除して新たに違う動画を上げようかなと思って今やってます。昨日また新たにちょっと相談が入りまして、まあ管理職によるパワハラですね。ただこれも当人からその話が入ったわけではないので、まあ組合としては調査はするんですけど、公に動くっていうのはちょっと難しいんですよ。でまあその団体交渉においてこういうその管理職によるパワハラが起きてるけど会社は把握してるのかとかいう、そういう追及はできるんですけど、細かくその何て言うんですかね、突き上げるっていうのはちょっとできなくて、まあ当人から正式に相談があれば、まあそれまではちょっと少しですね、距離を置いて水面下では動きますけど、まあ傍観してるっていう形になると思います。まあするとまた組合員が一人増えそうで、まあ本当に前の動画にもですね言ったんですけど、前の動画でも言ったんですけど、やっぱりその例えば会社がその法律的なものをね犯している、違反しているんであれば、どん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 その追及ができるんですけど、あと是正させるってことも可能なんですけど、これが例えばその賃上げだとか、それからその就業規則変更だとか、そういう話になってくるとですね、やっぱり例えば賃金に関してだとないものは払えないと。で就業規則に関してはまあ、のらりくらりとその交わされてしまう。でそこで本来組合はどうするかというとですね、やっぱりその数にものを言わして、その労働者の権利を行使するわけなんですよ。およそ300メートル先、左折専用レーンがあります、まあ、それがご注意ください。ストライキ権ですよね、簡単に言うと。そのストライキ権を行使することによって、まあ実際ねストライキは本当はしたくないですよ。やっぱりお客様がいる仕事なので、やっぱりお客さんに迷惑かかるっていうことで、まあストライキはしたくないんですが、当然会社もですねストライキはされたくないので、やっぱり1日営業しないとなると、やっぱりこれ売り上げがね、それこそ数千万の単位出すと
億単位で、変わってしまうので、だからそういうのをね、理由にですね、賃上げのね、その交渉にのテーブルに乗ってくるんですよ、会社は。で、例えばですね、小規模においてですね、今期の昇給ベースアップが例えば3000円を要求したときにですね、まあ、会社はそのできないと言ってもですね、まあ、ストライキをされても困るので、まあ、テーブルにおいてですね、まあ、それを、まあ、1500円になるのか2000円になるのかっていうのは、まあ、これは交渉次第で、そういうことができるわけなんですよね。だからやっぱり一人でも多く組合員を増やすってことがやっぱり今求められてる、組合に求められてることなんですわ。で、その話は戻しますけど、そのパワハラですね。まあなんかこれも肩聞きなので、どこまで正確なのかがちょっとわからないんですが、まあ仕事でミスをしたと。で、それに対して、管理職である上司がですね、殴りかかったと。あ、すいません。まあそういう話で、まあ仕事のミスは誰でもあると。で、それぐらいでその殴りかかるような会社はどうなんだっていうことをですね、まあ直接その人事部の方にですね、電話をしたらしいんですよね。はい。で、まあとりあえず転勤っていう形で動いたみたいですが、まあそれを不問にするっていうのはどうなのかと。だけど、まあ現実、例えば仕事でミスした、で注意した、すごくその悪態をつくとか悪い言葉を吐くとかっていうことされは誰でも起こりますわね。まあもちろんその殴るとか手を出すっていうのはもってのほかなんですけど、まあ、人間である以上ね、自分の失敗を棚に上げて、その、なんていうんですかね、悪態疲れでは、まあ、起こりますよね。だからそういう背景も、ある可能性もゼロじゃないので、まあ、組合としてはですね、まあ、動くんであれば双方の話を聞かなくちゃいけないというスタンスなんですよね。だから今のところ片方からしか聞いてないので、まあ今月の29日に、組合ミーティングがあるので、そこで一回議題として出してですね、まあ、組合としてはどう動くべきなのか、まあ、緊急性があるならですね、私がすぐに本社の方へ掛け合って事情説明を聞くんですけど、まあ、とりあえず緊急性、まあ、人事異動が発令されて、まあ、当人が納得というか話し合ったという話までは聞いているので、まあとりあえずだからといって、その本当に店長、その管理職のですねパワハラがあったというんであれば、まあ何らかの処分を僕はすべきだと思うんですけど、まあこれも因果関係がはっきりするまではね、何とも言えないんですけど、まあ何にしてもですね、古い体質がすごく残っている会社なので、まあ、昔は私たちの時代はね、もう当たり前でしたわ。まあ僕はそうですね、そこまでひどいことされることはなかったですけど、例えば掃除ですね、まあ要するに作業後の掃除なんかでも、ブラシで洗って洗剤で洗って綺麗にするんですけど、まあ舐めてみろと、本当に綺麗に洗ったなら舐めれるだろうみたいな、そういうバカなことを言う先輩は確かにいましたけど、まあそういう時代でしたわ。まあ時代で片付けていいこととといかんことがあるんですけど、まあそういう時代でしたと思います。ただね、今の時代ね、やっぱりそれはちょっと通らないと思いますよ。愛の無知という言葉もありますが、やっぱり手を挙げるべきではないと思います。
およそ300メートル先、右折専用レーンがあります。ご注意ください。例えば職人の世界で、まあ、なんかありそうですよね。うん、だけど、ない指導の仕方もあるわけで、この辺はちょっとまあ難しいですね、判断がね。ただそこに愛があれば、心があれば、そのまあもちろん心があれば叩いてもいいってわけじゃないんですけど、やむを得ずっていう時ありますよね。例えば子供がすごく悪いことをしたとね、でその時に手をパチンと、これをその暴力というふうに表現するのはいかがなもんかと正直言って思いますし、だからやっぱりその手を出す出さないは別として、怒る怒らんっていうのはですね、そこにやっぱり愛がないと僕はダメだと思うんですよ。本当にその人のために怒っているのか言ってるのかっていうことをしっかりと持って言えばですね、ある程度は僕は伝わるとは思うんですよね。まあ、中には伝わらないやつもいますけど、だからやっぱりこれからの時代ですね、本当に指導する人に物を教えるっていうのは本当に難しい時代だと思うんですけれど、まあいろいろと探りながらですね、後輩の指導に当たってもらいたいなと思います。あとそうですね、特別大きな動きはないんですが、まあ9月の後半には団体交渉がまた控えてますので、まあその時にもそのパワハラについてはですね、少し会社に対してチクリと言ってみようとは思います。まあその時はまた動画で会社の動向というか、そういうのもまた報告したいと思いますので、またよかったら、また興味があったら見てください。ではまあこの辺で失礼いたします。今日も一日頑張っていきましょう。バイバイ。